ば高さ出る。ああ、そうしたら。じゃあ、そのやつはどうやったでしょう。ああ、それでいいじゃん。ああ、いいじゃん。そうした方がいいよ。それで落ちちゃうよ、包み。これ。あ、なんか、5枚でも高さ出る。ああ、それぐらいの方がいいわ。でもさ、なんか誰かが簡単にできる。そうだね。あれでも飛びそうだけど。じゃあこれでいいんじゃない？これでいいんじゃない？なんかこれさ、焚き火つけてる。聖火台。これってさ、这一次我真的睡着了。これ網乗っければマシュマロ焼ける。あ、なるほど。にしちゃちっちゃくねえかって言ったら。網あるよ。網ある。焚きのもある。ちょっとよ。風がなきゃいいんだけどね、この大きさでも。あ、すげえ。あれ、そう。入んない。あ、やったね。あ、入んない。そう。そう、斜めにするの。斜めにね。斜め。なんだこれ。これなんだ。頭に刺さればいい。これなんだ。マシュマロ。ねえ、マシュマロ食べるの。ねえ、マシュマロ食べるの。そうかな。出来上がったよ。ワッフルも焼いてみる。あ、ワッフルいいね。はーい、食べた。なるほど、いいね。这一次焼けてるよ。我真的睡着了。じゃあすぐね、うわー、結焦げてる。うん、焦げちゃったわ。構いい感じにね。はい、カロリー。悪ノリ。はい、カロリー。これさ、開いてる？開いてる。うわ、来た。やべえ。はい、カロリー。わかった？ね。チョコ溶かしチョコがいいね。あー、美味しい。うわ、すごいうまい。やばこれ。うわ、これはうまい。摘み取っちゃえば、もう。これあるよ。大丈夫、熱いよ。え？直火オッケーね。うん、そう。重たいね。これじゃあ回すよ。本当はダメなんだ。水ある？いやいや、わかんない。なんか。風が強いとね。ありがとう。
髪。这一次我真的睡着了。髪回収。暑いだろう多分。これは暑いと思う。あれこれうちの。でも結構日に当たってちょっとね